はい、皆さんこんにちは、トイチャンネルです。今日もね、出かけていこうと思います。あー、やっと雨やんだな。昨日誕生日だったんですけど、あ、もう37歳になってしまったな。チャンネル名を変えないと。誰からも LINE が来なかった。やっぱりね、今までお誕生日おめでとうとか来てたのを、まあ、返信しなかったり、まあ、大体から県外にずっと10年ぐらいいて、最近というか3年前ぐらいに佐賀に帰ってきて、で、そこからほとんどもう友達と連絡取ってなかったんで、昔はね、めっちゃ友達と遊ぶのが週7あったら週7仕事終わりに遊んでたんですけど、その県外に行ってもう仕事を没頭人間になって、そこからずっと休みの日もこう一人で遊ぶというか、やっぱ職場でそんな友達できないんですよね。なんか、あ、でもできたこともあるけど、まあ一人で遊ぶことが多くなって、でその時に気づいたんですけど、友達と遊ぶのめちゃめちゃ楽しいんですけど、時間が経つのが早いんですよね。時間が楽しいからかわからないけど、あっという間に一日が終わるんですよね。一人でうろちょろしたり一人で過ごすと結構長く感じるとか、長く楽しめる。だから一人で遊ぶのまあ結構好きなんですよね。まあでも友達と温泉行ったりするの結構好きでしたけど、今は寂しい男になってしまったな。かといってなんか自分からこう連絡するのもちょっと面倒くさかったりするんですよね。まあでも一人でも全然楽しいのは楽しいけど、強がりかな。まあそういう部分でね、誰からも連絡が来ないというね。自分も働き出したことすらみんな知らないと思うんですよね。多分一時無職の期間がめっちゃ長かったんで、多分みんな気使って連絡をくれてない可能性もなくはないかなと。まあだから自分で連絡しないとダメなんでしょうけど、なんだろうね、みんな結婚しますからね。あー、結婚か。結婚ってね、なんかみんな結構焦ってする人もいますけど、結婚って結構重大なことだと思うんですよね。まず自分の時間をかなり他人と共有しなくちゃいけなくなるってことですからね。それこそ子供が生まれた時にはもういろんなことが必要になってきて、だから その責任感というか、それをまだしたいという気持ちになってないんですよね。もう37になったわりに、だから生まれたらやるしかないんでしょうけど、結婚とかもそう簡単にする人が自分的には信じられないんですよね。結構重大なことなの。人それぞれ価値観はあるんで、結果的にそれで結婚して幸せになる人っていっぱいいますから、いいのか悪いのかわからないですよね。自分みたいにこう重大なことだって結婚しだせずに将来年取ったら絶対、あ、結婚しとけばよかったなとは絶対思いますよね。寂しいですもん、絶対。時間がいっぱいできるじゃないですか。そういう時にやっぱりあったから、後から結婚で幸せが来るのかなっていうことですよね。その時は結婚ってそんな楽しくないというか、一人が良かったなと思うことも多いと思うんですよね。まあそのパートナー次第とはと思いますけど、そう、本当にいいパートナーだったらその時はずっと楽しいと思うんですけど、だから結婚って絶対焦らない方がいいんですよね。友達だって今まで
まで出会った友達なんか全部合わせたら多分どうだろう、1000人2000人は超えるんじゃないですか。その中で親友と呼べる人なんて2人3人ってことでしょ。ってことはそのパートナーにする人もう、じゃあ何人出会ってその人ですかって話で、だから慎重にならないと いい結婚生活は難しいのかなと、でもそれで幸せな人もいっぱいいますからね。で多分定年退職は絶対結婚しといた方が幸せが来るだろうなっていうのはありますよね。子供が来たりパートナーと時間を過ごしたり、ただこの30代40代って時間がほとんどない中で働き盛りだから、その中で時間を結構取られるっていうのは結構きついなと思いますけどね、まあ、人それぞれの価値観でしょうね。なんでこういう話、毎回こうやって適当な雑談も入れていこうかなと。まあなんかいろんなコメントいただけたら嬉しいですけどね。ほんとでも同じ毎日じゃない、休みの日は古着屋さん行って本屋さん行ってでラーメンかうどん食ってで帰ってきてクールでアニメだったり映画を見たりと、これが結構ストレス発散にはなってるのかな。これはいつもの肥料作りですね。はい、今帰ってきましょう。帽子、これです。これはなんとディッキーズ、ディッキー今日も帽子を買ってしまった。これは1300円でしたね。どうでしょう、ちょっと派手かな。で最近梅が流行ってましたね。かっぱえびせんの梅味、うん、梅ってうまいよな。炭酸とこれうまそうだった、粗挽きソーセージチーズ味。これやばい、あれっぽい。うん、これうまっ。
うん、うまい。